100日目なので背景がすごく豪華になってます。クエンパサナさん、ありがとうございます。好きイエーイ。背景がねとっても豪華になってる。ありがとうございます。イエーイ。タートシさん、ありがとうございます。100回おめありがとうございます。ね、まだ15分経ってないから、この後この15分間に何があるか分かんないので、まだ油断できないんですけど、一応100日目です。いやー、あ、すごい。あやちゃんさん、ありがとうございます。おもかんさん、ありがとうございます。うー、いやー、無事今日も配信することができてありがとうございます。まあ、100日目だからといって特にあれですけど、こんばんは。ちょっと遅れて9時くらいまで配信すると思うので、そう、最後まで油断はしてダメです。まだ気は抜いちゃダメ。イエーイ。無事に100日、今日の配信も終わるといいですけど、この数分で何があるか分かんないですから。まだ分かんない。イエーイ。さあ、ちょ、テロップに書こうかな。100日目、100日目、え、おりゃ、あれ、なんかおかしい。え、鳴ってる？すごい。あー、え、めっちゃバグってる。で、完了。見れてます？多分バグ。はい。お、カタンさん。ちょっと映ってるんですけど、そんな、ちょっとごめんね。これが何か皆さんわかりますか？そうです。これが。そうです。これが。くす玉です。じゃーん、発表みたいな。なんかちょっとお祝いっぽいのをちょっと用意しようと思って、これをちょっと前のお友達の誕生日の時に使ったんですよ。めっちゃいいと思ったので、これをちょっと今日はご用意しました。それでは吉田カレンさん、毎日配信ね、ショールーム配信毎日楽しくやらせていただいてますけども、本当になんかこれといった楽しい企画を別にやるわけでもなく、毎日皆さんとコメントとかを通じてゆったりゆっくり配信してるんですけども、お話ねしたりしてるんですけども、本当に私はここまで100日続けようという目標を立てて配信してるしたわけではなく、できる時にそうですね、無理なく楽しく配信しようと、そう、なんとなく続けていたら、なんと100日毎日配信続いたということで、自分でも結構びっくりなんですけども、一応ね100というもう素晴らしい日ですので、100日目という記念日ですので、お祝いさせていただきます。吉田カレンさん、ショールーム毎日配信100日目おめでとうございます。おめでとうございます。おめでとうございます。ちょっと待ってください。え、これ、これで合ってるかな、ここで合ってるかな、ちょっといきますね。吉田カレンさん、毎日配信100日目おめでとうございます。うわー、くおー、待ってよ、なんで、え、これお、あ、ちょっと待ってください、ここテープを取らなきゃいけないのかな。ちょっと待ってくださいね、すいませんね、ちょっとグラグラしてしまう。お、なんかめっちゃボロボロだけど、え、これ取るべきなのかな、このテープ。どうなってんだろう、私の力が弱いのかしら。ちょっともう一度いきますね、すいません、仕切り直して。どういうことこれ。あ、うんうん、まあ、ちょっともう一回いきますね。それでは
白金さん毎日配信100日目おめでとうございます。うわもうちょっと待ってよ。おいおい、あれ、いやでもさ、こうなってたらさ、どう見てもここ引っ張りますよね。うん、ちょっと待って、ちょっとおかしいって。不良品待って、これだけ残されてどうすればいいのって感じなんだけど。紐めっちゃ引きちぎっちゃった。え、間違ってた私。ちょっと待って、どうしたらいいと思う。説明書見た？説明書に入ったのって、何ですかこれは。あ、待って、でもさ、ここに紐ついてたよね。ちょっと待ってください。じゃあちょっと一旦ここ引きちぎってみます。ここ引っ張ってみます。ここな気がするんだけど。いやでも、紐の場所おかしくない？まあ、ちょっとここ一旦いきますね。吉田からでさ、毎日配信100日目おめでとうございます。いや、違うな。ちょっと待ってよ。あ、ちょっと、ちょっと空いてるんですけど。いや待ってよ。どういうこと？このテープ？テープ外す？でもさ、めっちゃこれ外すようなテープって感じだ。めっちゃボロボロなんだけど。どういうこと？一旦このテープ、めっちゃさ、ちょぼちょぼしか取れないんだけど。いや、どういうこと？せっかくの初くす玉だったのにさ、人生初くす玉ですよ。初くす玉引くの。初くす玉、地味すぎ。あ、やばい。やばい、開いちゃう。開きますよ。いや、このテープじゃん、絶対。あ、テープでしたよ。テープ取らなきゃ。テープ強いな。テープ取ったらめっちゃ悪。うわ、ごめんよ。めっちゃ無理やり引きちぎっちゃった。戻せないか。どうしようかな。じゃあちょっとこっちを引っ張りますね。ちょっとすいません、今までの皆さん見なかったことにして記憶から消し去ってください。今の記憶を消して、それではいきます。吉田カレンさん、毎日、はい、待って、まだ、すいません、ささっといきますね。おっと、ちょっと待って、もうちょっと待ってくれ、まだです。それでは、吉田カレンさん、毎日配信100日目、おめでとうございます。すごいですね、くす玉って。おめでとうって、ありがとう。そこに飾りたいところですが、すごい、こうなってるんですね。やーい、大成功でした。改めておめでとうございます。
ありがとうございます。本当にね、ありがとうございます。嬉しい。私はこれができただけでもう大満足です。ありがとうございます。以上、私は配信でこれをやるっていうのがね、ちょっと一つの目標だったんで、無事成功できてよかったです。あ、15分経過しました。100日目あ、出た、あ、消えちゃった。イエーイ、ありがとうございます。あ、100日目ライブ配信中って書いてる。うー、あ、ありがとうございます。あ、みんないろいろありがとう。イエーイ。やった、無事15分間何もなく100日目配信を終えることができました。ありがとうございます。ありがとう。いいですね、皆さんもぜひお近くのお店でくす玉ゲットしてやってみてください。なんか推しの誕生日とかぜひやってみてください。すごいな、ちょっとね、素敵なくす玉ができたところで、いやーい、前振り長すぎ？ん？何のことかな？何のことかな？もうね、スムーズにね、大成功、くす玉、本当にありがとうございます。嬉しい。19歳にして人生初のくす玉を引っ張ることができて嬉しいです。確かにもう一回できそう。あ、でもね、私もう紐をね引きちぎったんですよね。あ、そんなことない、あ、そんなことなくて、これはどこから来たのかなって感じなんですけど、ちょ、なんか適当についてた紐なんで、うんうん、そう、大成功でした。大成功のくす玉ね、ありがとうございます。やったはい、ということで改めて本当に100日目ありがとうございます。皆さんこれからもぜひ吉田の配信できる時にね、のんびりゆったり皆さんとお話ししながら配信したいなと思っているので、ぜひ遊びに来てください。いっぱいコメントも待ってます。もうしまくってください、コメント。ありがとうございます。本当にイエーイ。全部ドッキリ？ん？そんなことないよ。あ、すごいな、すごいすごいですね。100円です。100円です。楽しかった楽しかった、思い出が一つできました。楽しかったです。さあ、ではここからはもう適当にお話できたお話ししていきましょう。あとちょっと9時15分まで配信します。はい。ああ、わらわら。はい、ということで、なんかではトークテーマをトークテーマないんですけど、なんかありますか？ではここからは皆さんからの質問にお答えしていこうと思います。何でもどしどしください。何でも答えます。髪切ったの？髪は昨日切りました。そうなんですよ、ちょっとねおしゃれな感じに、
この辺とかね、短い毛入れてね、ちょっとレイヤー入れてね、かっこよくしてもらいました。大人な感じになりました。前髪は自分で切りすぎたんで、もうちょっと伸ばしていきます。あ、でもそう、もう全体的にこれから伸ばします。イエーイ。インスタも更新してるんで、ぜひ見てください。髪切ってスタイリング良くなったんじゃない？うん、確かに。今日でも今日は何もしてないんですけど、でもね、外羽とかしてちょっとかね、おしゃれですよね。ね、あ、100日ポーズ、確かに確かに、これは私は毎日ね、してましたから。この手で今日は12日目とかさ、こうやってやってたんでね。今日は100日目、100日目はこれです。100です。反対合ってる、これ合ってるよね。私はこのプロなんでね。はい、チーズ。イエーイイエーイイエーイ、ありがとうございます。初3桁ではないんですが、そうですよ。くす玉はいつから考えてた？いつからかな、最近前さ、クラッカーでおめでとうってしたじゃないですか、200日の時かな。クラッカーしようかなと思ったんですけど、次はちょっと違うのしたいなと思って、くす玉とってもいいなと思ってたので、くす玉にしました。インスタ見てくださいぜひ。イエーイ。そうだよそうだよ、スクショ撮ってください。撮れましたか？ありがとうございます。いや、こっからまだ全然無限大。5、6、7、あ、8、9、あ、10 まではいけるんですよ。まあまあプロなんで、私はこの、はい、プロなんでね、余裕です、余裕です。わかんない、もう明日配信できないとか、これから何があるかわかんないんだけど、うまく割れてよかったです本当に。うん、大成功、大成功でした。イエーイ。はい、そんな感じでプロです、プロ。グラビア撮影の時って緊張しましたか？めっちゃ聞かれましたね。全然です、楽しかったです。いろんなお衣装を着れて、メイクもすごい可愛くしていただいて、皆さんに褒めていただきながら撮影したので、とっても楽しく撮影ができました。またしたいなって思いますね。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。どこかの誰か、誕生日用の数字のロース買ってきたら、あーね、ありだね。もう道具に頼るみたいな、物に頼る。いや、オフショットの笑顔が素敵でした。ありがとうございます。オフショットもね、ツイッターとかインスタグラムにも載せてるので、ぜひ見てください。ちなみに42日目から手のポーズしてました。なるほど、それまでしてなかったんだ。なんとなくいつの間にかやってたんだよね、毎日。そうだったのか。いつからしてたんだろうなとは思ってたんですけど、うん、すごい、100回おめっていうギフトが今日はあるから、今日限定、嬉しい。皆さんありがとう、たくさん。
100日中大変な日はありましたか？大変な日？え？配信ができないみたいな？大変な日？でも結構100日って続いてますけど、結構途切れたんです。途切れたというか、チケットが消費されてみたいな、配信できない日もちょこちょこあったんでね、100日きれいに続いたわけではないんですけど、嬉しいです。うん、ギリギリな日とか普通に配信できない日もあったし、はい今地味に1から41?2 までやりました。最初はよく逆になってたけど、そう最初はあれこっちこっちとかよくやってたけど、もう今はもうプロですね。うん、もう何でも作れますよ何でも任せてくださいこの喜びを誰に伝えたいですか？そうですね、地球上の皆さんに伝えたいなと思います。この先も継続、まずればアバター作れます。1年続いたこと、いや私ないですもんね、多分ないはず、あったら覚えてるはずだもん。ギリギリでいつも途切れてたりしたから、うん、今までで最長は何て言うだろう、200日前行ったからね。その後もう普通に途切れちゃったんだけど、うん、ミスターにボウリングのこと喋っちゃった。何を喋ってたのかな。私がボウリングがめちゃめちゃ下手だっていうことですか？喋っちゃったのか喋っちゃったのか。私がボウリングが全然できないということをミスターにチクったのか。やばいじゃないですか、夢見るでボウリング企画ができてしまうかもしれない、できてしまうかもしれない。でもね、別に嫌いではないんですよ。前はすごいね、誘われても嫌ですって言ってたんですけど、本当に下手ってだけで、下手というかポーズがダサいんです。投げ方がめちゃめちゃダサいんですよ。本当運動できない人みたいな。私もなんか動画とか友達が撮ってくれるんですけど、私本当に自分はそのつもりないんですけど、やってる時は。でも後からその友達が後ろから撮った動画とかを見させてもらうと、あっこんなみたいな、こりゃひどいみたいな投げ方してるんですよね。自覚はないんですけどね、すごい、そうダサい、投げ方がダサいみたいな。だから点数は別にガターしかしないみたいな感じじゃないんですよ。全然ストライクも、おーストライクみたいなことも全然あるんですけど、その投げ方の問題みたいな、運動できない人みたいな投げ方やな。だからやっぱボーリング上手い人ってすごいフォームもめっちゃ綺麗じゃないですか。私もバーンみたいな投げ方なんですよ。なんかそうバーンみたいな投げ方、そうボーンで伝わるか分かんないですけど、すごい本当にボーンみたいな、見たらすごいみんな笑っちゃうと思うんですけどそうなんですよ。そうボーリングできないな、イメージ通り。本当ボーリングできなそう、運動神経は良さそうって言われるんですけど、まあ、運動神経も別に良くなくて悪いんですけど、リズム感、いやリズム感もある方だと思う。でもボーリングリズム感関係ないでしょ、全く。リズム感はあると思います私。分かんない、ないのかな。ダンスやってるからリズム感はないと大変だけど。ボーリングにリズム感いらないでしょ。運動神経がないんですよ。運動神経が悪い？運動のセンスが。そうだからすごい、だからめっちゃ下手ってわけでも多分ないと思うんで、微妙な下手さみたいな、絶妙にああ下手いねみたいなぐらいなんで、面白みも別にないし、
両手投げです。片手で投げれない。なんかでもボーリング上手い人がなんかあのね教えてくれたんよ。なんけなんか回転させながら投げるやつで両手で、もう忘れちゃったけどせっかく教えてもらったけど忘れちゃったけど、なんかブワーンみたいな両手投げます。片手で投げると無理です。持ち方はすごい教わってできるんですよ違う、なんか回転させながら、別さ上手くもないのにさそんな高度なさ投げ方やってんの受けるんで、両手で投げてます。でもねできるんよ、回せるんよ、ぐるぐるぐるっていくんですよ。そうカーブです。カーブやってますめっちゃ下手いのにカーブ投げるっていうね、カーブ投げてます笑ったそう投げるまでちょこちょこある。なんかさそうなんですよ。なんかさ上手い人ってさ1,2の3みたいな投げ方じゃないですか、わかりますか、1,2の3みたいな。私はどこまでみたいなようおらみたいな感じです。だからもう自分でもなんかよくないわかんないですけどボーリングねじゃあいつか YouTube で撮れたらいいですね。ミスさんも下手そうだけど、ミスさんはね運動神経、バレーとかでも上手いしね。ミスさんバレーめっちゃ上手いですよ。まあバレー部だったんでね、めっちゃ上手い。学校の授業でバレーあったんですけどめっちゃ上手かった。ヒーローみたいな感じでした。一人だけ上手すぎて浮いてたもん。私球技が本当にねもうえぐいできないんですよね、ひどい本当に。サッカーとかなんだよ、球技といったらなんだ、バスケとかバレーも、でもそんなにね絶妙な下手さなんですよ。めっちゃひどいもう見てられないみたいな感じで、面白みも別ないし、あ普通に下手いねくらいなんで、だからすごいもう、ね、寝てにも別にできないしみたいな感じなんで面白くはないんですよ。絶妙な下手さ、あ下手いねみたいな、普通に運動神経悪いみたいな、どっちもあるわどっちもな、もう本当に下手というかあの逃げる専門みたいな、本当にできない人って逃げるのがもうめっちゃうまいんですよ。もうとにかく逃げまくるの、ボールから離れてみたいななんかさすごい上手い子とかさ積極的に前に行ってボールバーンってキャッチしたりするじゃないですか。私が下手にボール触るともう絶対に当てられるんで近づかないんです。そしたらなんか地味に、ね、最後まで残っちゃってみたいな、いつもあるあるだった。できないのにボールから逃げるからもう最後まで割と残っちゃうみたいなそのタイプです。すみませんよくわかりません、びっくりしたもう急に喋らないでくださいよ、あめっちゃびっくりした、うわすいません何の話したっけ、めっちゃ今心臓が止まりかけたんだけど、ヘイシリって言ってた、あるよねたまにこういうの急にシリ反応、すいませんみんなもびっくりしましたよ、申し訳ない。そうそんな感じで何の話してたか、ドッジボールの話か、そう、そんな感じです。え、怖っ、あるよね、シリってさ突然急に反応するよね、びっくりした。あ、アプローチが反応してました、やめてくれやめてほしいですけど、さあそんな感じで、そう、球技、なんで球技の話、ボーリングか、そう、そんな感じです、私の球技の。あとバドミントンが一番できます。バドミントンはね一番好きだったの。でもなんか中学3年生くらいの時にすごいバドミントンの授業を一時期めっちゃやってたんですよ。クラス内で試合やったりとかね、
私本当にバドミントンだけはめちゃめちゃうまいわと思ってすごい楽しんでやったんですけど、でめっちゃなんかテニス部の女の子となんかペアで2組のペアで毎回授業やってたんですよ。私のペアの子がすごいテニス部で、もうテニス部の中でもうすごいもう トップみたいな、全国みたいに行くぐらいの上手い子で、だからもちろんバドミントンもめちゃくちゃ上手かったんですよ。その子と一緒にやってて、もう私めっちゃバドミントン上手いわ、これまで運動神経の悪さに絶望しながら生きてきたけどバドミントンはめっちゃ上手いわと思ってたんですよ。そう、そうやって自信を持って楽しんでやってたけど、だけどなんかある日ねクラスの何人かの子とね話しててね、運動神経いい組の子たちと話してて、ね、え私ってなんかカレンってバドミントンはめっちゃなんか一番いけるんだよねみたいな話してたらね、めっちゃ何言ってんのみたいな言われたことありました、ね、ひどいよみたいな、どこを見てうまいって言ってんのみたいな言われたことがありました。だからね、私が思ってるバドミントン私はそんなうまいのうまくないらしいです。私はうまいって自分で思ってるんだけど、周りにはすごくそんなことないって真剣に否定されました。そんな感じ。そう、ペアの子がうまいだけでした。それで私もうまい気になってたの、一番悲しいパターン。そんなことがありました。だから私ができるスポーツでバドミントンが一番できると思う、球技の中でね。でも体操系跳び箱以外の体操系は一番得意。なんか前転側転なんかその辺の体操系は私がダンススクールに行ってた時にやってたんで、それもあって、でもただ跳び箱がもうひど、本当に見せられない、人に見せられないくらい跳び箱できなくて、クラスでちょっと一席ね伝説になっちゃったくらい、伝説というかもうできてないかもしれないですけど、本当に跳び箱嫌いで、もう本当に跳び箱人に見せられないレベルなんですよ。跳び箱の授業があってね、なんかこうやって並んで順番に飛んでいくんですよ。で私本当に飛びたくなさすぎて怖いんですよ、もう恐怖症みたいな。でも先生がずっと見てて、で私は飛びたくなくてどんどん後ろに人が並んでいくんだけど、その人の後ろに行ってみたいな、それでずっと飛んでなかったんですけど、なんかみんながいるとこで「およしだ!」みたいに見つかって、すごいみんながいるとこでねシーンってなって「およしだ!お前飛んでないだろ」みたいな言われて「飛べ!」みたいな。みんながどこで、しかもそのおよしだっていうのでシーンってなっちゃって、お前飛べみたいな、飛んでないだろお前飛べって言われちゃって、来ちゃったバレちゃったと思って、あすいませんすいませんって言って、まあ、列の中に入って飛ぶんですよ。でもシーンってしたまんまね、あもうやばいみんな喋ってとか思いながら、まあ、こう行って何段くらいかもう忘れちゃったんですけど、普通に低かった、別に高くはなくて行ったんですけど、もう飛べ、もう本当に恐怖症なんで、とにかくもうバーンみたいな表せないんですけど、なんもうバーンみたいな、ひどい、え自分でもびっくりしちゃったくらい、えなな何が起きたみたいな感じだったんです。みんなもちろんシーンとしてて、私の飛んでるの注目しちゃってるんですよ。あんな先生およしだとか言っちゃったんで、みんな私の飛ぶところ、あのもうまじまじと真剣な表情で見ちゃって、私ベッみたいな飛び方しちゃって、あらもうみんな大爆笑みたいな。その後クラスのあの教室に帰っても、あれはすごかったねみたいな、さすがって感じでね、バカにされたっていうことがありました。だからもう飛び箱はもう死ぬまで飛びたくないというトラウマです。大嫌い大嫌い、恐怖症です、飛び箱恐怖症みたいな。そんなこともあったんですよ、本当に怪我はしなかった、もう怪我しないようにみたいな、逆に怪我しないようにって飛んだから、もうひどい飛び方でしたね、べっべっみたいな感じでね、もうすごかったんですよ。
もう人に見せられない。もうあの時へー恥ずかしかったな。人生でもうな10位以内に入るんじゃないかってくらいの恥ずかしさでした。しかもあの先生がさめっちゃこ怖い、こわもての先生なんですよ。中身はめっちゃ優しいんですけど声も怖いんで、なんかスキンよく出てくる私の話でスキンヘッドの真っ黒の野球部の先生なんですけど、お吉田みたいなガラガラ声で、お吉田お前飛んでないだろ、みんなその先生怖がってるんで、えみたいな、シーンってなっちゃってね。あんなこと先生言うか。まあでも私が真面目に飛んでるはよかったですね、最初から。逆に目立っちゃったっていう後悔してます。夢見るの企画が続々決まりました。もうその日はショックすぎてその1回しか飛ばなかったです。なんか日に日に年取れば取るほど飛び起こ怖くなった。小学生とかの方がまだできていたけどさ、恐怖症です。飛び箱見るだけで気分悪くなる。そう、体育だから成績、あの勉強は運動神経が良くない分、なんだろう、保険の勉強とかね、あと片付けしっかり真面目にやったりとかさ、運動神経で補えない部分をちょっと真面目にやったりしてましたけど、鉄棒とかできそうにないもんね。鉄棒はできてましたよ。なんかできるやつとできないやつの差は何なんて感じですけど、鉄棒は好きでしたね。縄跳びとか先生に突っ込まれるタイプだったのかもですね。バカだったんで。バカではないか。アホ？ポンコツ？いや、そうでもないですけど。真面目でした、真面目。逆上がり今は絶対できないですね。なんか学生の頃ってさ、小学生の頃とかできるまでやってたから、スキップはできます。スキップはできる。なんかダンスとスキップってなんか関係ありそうじゃない？ステップ的な。スキップはできる。運動音痴 でダンスができるって言ってね。ダンスがだから唯一そのすごいできないっていうわけじゃなかったのでよかったって本当に思いますね。こうやって皆さんに踊りをお届けできる程度のダンスができるっていうのが唯一の救いです。自転車、いやそうなんだよ、私運動神経良くないのに自転車はスイスイ乗れたんだよ。割と自転車乗る練習とかしなかったの、全く。ほら後ろ持ってもらってさ、話すよ話すよみたいなの全くやっと覚えなくって、スイスイ乗りましたね。だからそのできるやつとできないやつの差は何なんて感じなんですけど、え、よくわかんない。ダンスだけできるってめっちゃかっこいいやん。逆にね、ギャップ的な、あんなに運動できないのにダンスができちゃうんだ、逆にダンスできるのになんで他のスポーツできないのみたいな、良くないギャップ、大丈夫。まあダンスがまだね、こっちで楽しんでできるので良かったです。嬉しい。私は一生ダンスをして生きていくわ。私死ぬまで踊り続けたいと思ってるんで。私は踊ることが本当に大好きなので、おばあちゃんになっても踊りたいと思ってます。死ぬまで踊り続ける。かっこよくね。名言出ました。皆さん名言記録、吉田カレン名言記録に置いといてください。私はちょっと死ぬまで踊り続けたいと思ってるんで、よろしく。今何時かな？お、9時過ぎてますね。 OK。
なんでこんな私の運動神経悪いエピソードに広がっちゃったのかな。ちょっと私がもっとできる話をしましょう。できない話、今日ですごい私が運動神経悪いこのイメージがみんなつきすぎちゃったでしょ。もっと私ができることの話をしましょう。と言っても私ができることは別にないんですけど、一輪車は今絶対乗れないですけど、小学校の頃は一輪車プレゼントしてもらってめっちゃ練習してましたね。家の前で一生やってた。学校から帰ってきたら即一輪車みたいな。でも夕方暗くなる前までずっとなんか家の壁をこう伝って練習してましたね。だから本当にね、二重跳びもそうだけどできるまでやってましたね。何でもできないのが悔しくて負けず嫌いなところがあるのかもしれないですね。YDK、 YDK です。何ができるんだろう、私は何ができるんでしょうか。逆に私は何ができるんですかね、うん、そう、絶叫マシンは平気、うん、すごい全然何でも大丈夫ですって感じでもないけど、まあ割と嫌いではない。あの好きです。好きだけど得意、うん、全然大丈夫ってわけでもないけど好きですね。乗れないくはない。好きです、好きです。生きる派でも、あのお化け屋敷とかは無理ですね。なんかずっとお化け屋敷行ってなかったらいけなくなっちゃった。小学生の時とかさ、一人で行ってたりしてたけどさすごいよね。逆にずっと行ってなくて今行ってくださいって言われたら絶対無理です。本当に大喜利も得意じゃない。もうそれはやめてください。私はなんで、もう私は大喜利得意じゃないんですよ。みんななんか大喜利得意みたいなイメージさ地味についてきちゃってない。メンバーもそうだけどさ、最近の悩みなんですよ本当に。それ私は吉田カレン面白いみたいな、なんかギャップがあるのかもしれないですけど、普段静かなんで面白いみたいなイメージが最近ちょっと言われすぎて、本当にそんなことないのに面白いってさイメージだけ先行しちゃってちょっと悩んでるんですよ。全然面白くないのに。逆にそっちについていかなければならないのかもしれないけど、面白くならなければいけないのかもしれないけど、やっぱさセンスってあるじゃないですかその鍛えるとかではもうできない、その人のセンスみたいな、生まれつきの。大喜利本当に本当にそんなことない。早口言葉得意そう。早口だから私早口なんですよ。私早くでも私めっちゃ滑舌悪いんで、本当に最近めっちゃ思う。なんか今までそんなこと思ってなかったけどさ、え、私めっちゃ滑舌悪くねみたいな。滑舌悪いんで早口言葉めっちゃ苦手ですよ。めっちゃ早口なんですよね。絶対地域、なんか地域の問題だと思う。逆に私家族とか近所地元の友達とかと話してると周りの人の方が早口ですもん。だからそれにもう慣れちゃって、その場所にいるから、環境にいるから。コンサートで面白い曲多くなってきた。え、そうかな。そうか。あ、確かに。いやもうなんかそっち枠に連れてかれてる感ありますよね。本当にそんなことないのに。うん。カレンって滑舌いいと思ってます。あ、本当ですか？ありがとうございます。じゃあそんなことないのかな？私の思いすぎ？くまモンダンスは得意。あれはもう伝説の。くまモンダンスね。いいですよね。そう、私が唯一。AKB の誰に AKB の
誰にも AKB というグループで誰にも負けないことを一つ挙げるとしたら何ですかって言われたら、くまモンダンスって言えないですけど、でも実際そうですね。私が AKB で誰にも負けないこと、くまモンダンスです。まあ別にそんなわけじゃない、面白枠目指してるわけないじゃないんですよ。なんかいつの間にかそんなこと、私はそんなことないのになぜ。くまモンダンスもそのリハーサルが、この日にくまモンダンスのリハーサルしますみたいなあったんですよ。だから事前に映像とかを送っていただいて、スタッフの方に、だからあ、この日にリハが、この日のこの時間にくまモンダンスのリハーサルがあるから資料はしっかり見ていこうと思って、私はレッスンの前だいたい映像を見て振りを起こすんですよ。予習をしていかないとついていけないタイプなんで。だからその日もうちゃんと完璧にくまモンダンスを覚えていったんですよ。でリハやりますってなったら、みんな全然私だけで、ほんとそんなくまモンダンスに真剣に取り組んでるのみんなそんなことなくて、私一人すごい張り切っちゃっててみたいな感じだったんです。だからすごい、まあ面白いわけでいくぞみたいな、狙っていくぞみたいな感じで言ったわけです。私は至って真面目に覚えていただけたのに、すごいみんなに、あれは最後だったよみたいな言われて、あ、ありがとうございますみたいな感じなんですよ。そうなんですよ。あとでもまあ卒業メンバーの動画みたいなが絶対原因ですよね。でもあれもさ、卒業メンバーの卒業公演でメンバー一人一人からコメント動画ありますよみたいなあるじゃないですか、いつも。なんかいつもなんか卒業おめでとう、本当にこういうところが、こういうところで本当に大好きだったよ、これからも頑張ってねみたいな感じじゃないですか。私もそうやって実際撮ってたんですけど、なんかいつも同じで面白くないなと思って、ちょっと一癖つけようと思ってその考えがダメなのか。でもやっぱ楽しくしたいじゃないですか、最後の見送りぐらい。いつも普通のおしゃべりじゃなんかつまんないよなと思って、最後はぜひ笑顔になってもらいたいと思って始めたんですけど、大事ですよね。でもそういう心がけ、そういう心がけ大事ですよ。癖が強いまあね、大事ですよね。そう、大事なんですよ。それが原因ですね。でも別に、そう、そんなことないんだよ。私は面白枠全く狙ってない。もうむしろ面白くないんで、そんなもうやめてくださいみたいな感じなんです。だけど吉田カレン面白いみたいな最近言われすぎて悩んでます。私は真面目枠みたいな、真面目枠、何枠ですかね。大人枠でもないか。うん、そう言われると普通枠ですけど、ね、そうだよね、笑わせに行ってるわけ、まうん、ちょっとでもみんなが笑顔になってくれたなみたいな気持ちはね持ってますけど、うん、雲越しです。このご時世でもビデオレターでカネちゃん出るときに笑いが起きる声出してダメなのにみたいな、モデルワークみたいな感じで行きたいんですけど、モデル普段から落ち着きのある上品な女性みたいな枠で、どうもみたいな感じで行きたいんですけど、それこれからはそれ目指していきます。モデル枠、うん、まあ、上品枠で、落ち着きのある上品な女性枠でいきたいと思います。ポンポコさんに入れてもらっては、そういうポンポコさんはね、ポンポコさんはポンポコさんなんで叶わないですね、ポンポコさんのポンポコ
ポッポコプリには。もう私なんかもうまだまだです。もうポンポコプリがすごいじゃないですか。うん、あでも、うん、普段のギャップみたいな。あんなにもう美貌な3人なのに、素晴らしいスタイルとお顔の持ち主の普段ちょっと可愛い天然みたいなね、素敵、素晴らしい。ポンポク、ポンポコ。私はでもポンポコではないと思いますね。天然でも自分では言わないか。うん、いやー私はもうそんないよみたいな感じなんだ。うんクンドビューティー枠で行くんでよろしくどうぞ。はい。うん、イエイ。そうですね、そうですね、よろしく。いや、あれ何時かな今。あ、17分だ。じゃあもうすぐ終わろうかな。ありがとう皆さん、とても楽しい時間でした。ちょうど1時間くらいだね。もういっぱい喋ったね。くす玉も大成功したことですし、今日も皆さんと楽しくお話できて本当に幸せでございました。いえ、ありがとう。では終わろうかな。明日からもゆっくり配信していくので、ぜひ覗きに来てください。すみませんが、それはできません。何ですか。何か他にお手伝いできることはありませんか。なんでで、なんか好きにしてくださいって私が言ったっぽいんですけど、何ですか。それはできませんだって、覗きに来てください。それはできないらしいです、シジさんは。いいですよもう。いいです、あなたはもう、すいませんね。はい、では何ですか、よろしくお願いします。何話してたか忘れちゃった。ありがとう、改めて100日ありがとうございます。仕込んでない、仕込んでないです。なんで勝手にね、なんか一人で話してらっしゃるんです。それじゃ終わりますよ皆さん、もういい加減終わります、すいませんね。ランキング読みますね。13位森さん、ありがとうございます。12位関西栄東市さん、ありがとうございます。11位コタンさん、ありがとうございます。10位、あ待って、ランキング変わっちゃった。13位森さん、ありがとうございます。12位コタンさん、ありがとうございます。11位オニオンナイトさん、ありがとうございます。10位関西栄東市さん、ありがとうございます。9位トリオエイジさん、ありがとうございます。8位あきふみさん、ありがとうございます。7位おまめさん、ありがとうございます。 6位タートシさん、ありがとうございます。5位サッタンさん、ありがとうございます。4位ヒガさん、ありがとうございます。3位ももかんさん、ありがとうございます。2位ポクレンパサランさん、ありがとうございます。1位はやちゃんさん、ありがとうございます。ありがとうございました、イエーイ。ではありがとうございました。じゃあまた明日、おやすみなさい、バイバーイ、バイバーイ。